皆さんおはようございます。衆議院議員の原口和弘です。明日のご挨拶 A です。新年になりましたが、ちょっとあえて昨夜ですね、ことこぎを申し上げましたんで、朝はそのことを申し上げずに、逆にですね、大切なご家族、そしてご友人を亡くされた方々へのメッセージを申し上げたいと思います。感染爆発という状況がですね、地域によって、生まれています。で、私も昨年本当にかけがえのない友人を亡くしました。もうおかけする言葉っていうか、正直見つからないっていうのが申し訳ないっていう、その言葉以外にですね、見つからないのが現状です。もう、亡くならなくてよかった。命が奪われた。さぞ、無念だっただろうし、そして会うこともできずにですね、最後を迎えられた方も、お別れを迎えられた方も少なくなかったんじゃないかと思います。一刻も早くですね、国会を開いて、これ感染拡大の時期が短ければ短いほど措置の期間も短くなります。ところがこれを放置、今のように放置すれば放置するほどですね、厳しい状況になってしまいますんで、もう1月18日とかいう余裕はこの日本にはないと思います。すぐさま国会を開いて、法律を変えて、そして必要な措置を発動する。この決断を政府に求めます。もう口だけのですね、要請、それから、迷走する政策、もうこれはもうたくさんです。去年で終わりにしましょう、それは。今年はですね、しっかりと、もうまず国会をすぐさま召集して、今からだってできるじゃないですか。それはもうリーダーの決断なんだから、やってほしいと思います。そして今の話に加えてですね、今もなお入院しておられる方、施設におられる方、家族と離れたお正月をお迎えの方、その方々にもメッセージを申し上げたいと思います。これ元旦からこうやってバルーンが上がってます。空はずっと今日も澄んでます。どうぞ寄り添う、あるいは見守る、そういう人たちがいることを、どうぞ、直接手を握ったり、肩をさすったりすることができませんけども、少しでもそのぬくもりがですね、通じたらな、っていうふうに思います。また、今日も医療の最前線で、頑張っておられる方々、消防や救急、あるいは災害への備え、昨日も地震がありました。その中で、頑張っておられる皆さん、この寒い中、あるいは治安に維持に当たっている警察の皆さん、そしてライフラインの維持、いろんなところで頑張ってる働く皆さん、その皆さんにもねぎらいを申し上げたいと思います。そして30日に、ミーティングをやりましたけども、このコロナ禍で歯を食いしばって
頑張っておられる皆さん、その皆さんに、今年こそは、しっかりとした国の支援を届けるということをお誓いを申し上げたいと思います。さて、で、年末もですね、いろんな方の生活相談、あるいは、暮らしや、悩みの相談に、お話をしてきましたけども、どうぞ、その痛みが、苦しみが少しでも、和らぐことを祈っています。特に若い女性の皆さん、仕事を失って、途方に暮れている皆さん、もうすぐさまですね、予算を届けられるように頑張りたいと思います。おはようございます。バルーンが飛んでたんですけどね、ちょっと見えなくなっちゃいましたかね。これ逆に行けば神社ですけども、私の氏神様、ちょっと人が多いといけないんで、まあ、多いことはないと思いますけど、しかし神社にとっても辛いですよね。一年のうちで、非常にこう、神様におつなぎする大切な日が、もうこういう形で迎えなきゃいけないということですね。もうちょっと歩いてるとバルーンが見えるかもわかりません。そこまで行きたいと思います。まあでも昨日はですね、勇気もいただきました。本当に立憲民主党の次期衆議院候補予定者の人たちとお話をして学ぶところがいっぱいありました。いや、まっすぐですね。私の政治グループを作ってくれてた大阪3区の萩ちゃん、萩原仁さん、仁って書いて仁さんがですね。で、彼は、まあ私も正直言って、東日本大震災の時に、日本維新の会っていう政治団体を作って、そして、被災地支援に乗り出しました。昨日も萩ちゃんが言ってたみたいに、134人の国会議員が集まってくれました。その時は首長さんたち、そうですね、橋本徹さんもメッセージを寄せてくれたり、愛媛の盟友の中村時弘君もメッセージを寄せてくれたりしました。今思うと大きな大きな団体、政治団体だったんですね。もうその数を民主党がその後、取り戻すことは昨年に至るまでなかったわけですから、いかに大きかったかということを、いや、ありがたかったかということをつくづく思います。でも私はその政党となった日本維新の会、これとは別の政治団体で、まあ名前を貸してくれと言われた、でそれは無理ですということを言ったんですが、まあ結局は政党と政治団体は違うから法的にはできるんだということで押し切られて、まあある意味橋本さんとの関係で黙認をしてきたというのが、黙認というと強すぎますね。なんていうんだろう。まあそれでいいですよと言ってきたというのが今の状況なんですね。でも、その後の、政党としての日本維新の会、私がその後入院してる時の、予算委員会とかも見ましたけど、びっくりするようなもう、
醜い差別や、あるいは北方領土でですね、酒乱で、おまけにそのロシアに、大使館に詫びに行くなんていうこともあったり、あるいは中国から中国のカジノマネーをもらってる、もう、ちょっと本当に国会議員としてもですね、ありえない諸行が続いて、もう名前を返してくれ。しかも、新自由主義の、私が最も、なんていうかな、抱きすべきだと思っている人たちを、政策顧問にし、政策顧問っていうんですかね、ブレインっていうんでしょうか。あ、太陽が、こうやって、上がってきましたね。まあ、ここ自民党さんのポスター、まあいいですけど、頑張らんといかんですね。こんな近くにも、自民党さんの、まあ、この福岡さんはね、立派な方ですね。それで、非常にこう敵対する気持ちが今回の都構想についても、あるいは新型コロナウイルスの対応についても強かったんですね。でも、昨日、萩ちゃんが、今、大阪で、大阪維新っていうんですかね。もう名前なんていうのかちょっと、何回も変わってるんで、まあ、大阪維新の会と日本維新の会の関係が、ちょっと私よくわからないんですけども、その、大阪維新に、を支持してる人は、元は、政権交代の時は、民主党を支持してくださった方も、少なくないんですよっていう話をですね、萩ちゃんがして、はっとしましたね。ああ、こんなか、ことなんだと。高陣さんが亡くなってから、大阪に行く機会も、もう、ぎゅっと減りました。そこまで行っていいんかいは、金曜日の収録で、金曜日に大阪に行くってすごく難しいんですよね。なんとなれば本会議があったり、国会の仕事が終わった後飛行機で飛んでいく。で、その収録の途中から入るということだったんですが、もう、そういうことも国対委員長してるとできませんから、大阪に行くことはもうほとんどなくなったんですね。ああ、バルーンが。でもそうやって敵外心を持つだけじゃなくて、なぜその人たちが、そういう、その私たちにかけてくださっていた期待を、別のところに、つまり、変えてほしいっていう思いなんですね。で、その、変える中身が、根本から違ってる、方向が違ってるっていうことなんですね。変えようっていう、変えたいっていう気持ちは、昨日の萩ちゃんの、話を聞いてですね、これは、大事にしなきゃいけないんだ。なんでそんな、支持をするんだろうって、自分たちの命が大事じゃないのかって、私も大阪第二のふるさとと思ってるんで、大阪をなんでそんな風にするんだっていう、その、敵外心っていうんですかね。フンヌと言った方がいいでしょうね。フンヌに囚われてましたね。で、フンヌに囚われてるだけだと、解決までいかないんだっていうのを昨日、ハギちゃんが教えてくれましたね。それから大島九州さん。大島さんは、本当に私の秘書役をしてくれてですね、松本龍さんや今までのこの、彼の、貢献についてずっと話してたんですけど、優しい男ですね。北九州に戻って、また麻生太郎さんと、ものすごい、戦いになるんだと思います。なかなか地に行ってですね、戦おうっていう気にはならないというぐらい巨大な存在ですよね。
麻生さんは若い頃私を応援にも何回も来てもらった人です。宏池会の時代にですね。でもご自身の本心とやっておられることがやっぱり違いますよね。森友問題のあそこで私復帰した委員会、そのスタートがの質問が決算行政監視委員会だったんですね。石関さんが、そこの主査で、立つことができなければ原口委員は座ったままでも質問していいですよと言ってくれて、そのビデオが今も残ってますけども、その時麻生さんはいやもう延々と国会でこればっかりやられてるんですよという意味のことをですね、私におっしゃいました。こればっかりも何も、私は復帰したばかりで、自分のその復帰後初の質問だったんですね。で、その時にもうまるでこの質問をすることが、悪であるかのようにおっしゃるんで、いや、そこまで言うんだったら、文書管理責任者は誰ですかと。そしてなんか、大事な書類が消えるシステムを入れたとか答弁してるみたいだけど、佐川さんがですね、いつそんなシステムが入ったんですかという質問をしたんですね。案の定、その赤木さんが、当時赤木さんはまだおられたわけですね、そこに、渦中に。あの時にしっかりとやってれば、亡くなることもなく、こんなにも、引きずることもなかったんです。いつまでやってるかっていう言葉は、そのまんま、これを隠してきた人たちに送りたいと思います。あなた方がちゃんとしてればすぐ終わる話です。で、大島九州さんはですね、それを解除すると。そして消費税についても、もう悪税ですから、この消費税の悪税の勉強会も一緒にですね、山本太郎さんたちとやって、立憲民主党とつないでくれるということを期待をしています。その後お話をした3人の、新人の人たち、すごく新鮮でしたね。鎌田さん、沖縄が原点なんですね。沖縄の大阪で生まれ育って、自分はいきなりですね、立憲民主党浮いてるっていう話をしたんで、普通国会議員に出ようっていう人間はそんなこと言わないですね。鎌田さん、どうぞその自分のね、歩いてきた道、それから自分のことを応援してくれる人たち、そして自分を信じて前に進んでください。問題意識がすごく似てました。で、そのただテンポっていうと、鎌田さんの時だけ結構テンポが、話のテンポが難しかったんですね。やっぱりゆっくりこう自分の考えを述べたいという気持ちが強かったんでしょうね。声が、ズームミーティングが慣れてないのかもわかんないけど、声が被ったところがいくつかあって、で、できるんだったら、自分自身で長くそうやって説明する部分と、僕らみたいな、同僚と話すとき、あるいは国民の皆さんに呼びかけるときは、短い言葉で、表せるようにできるといいなと思いましたね。でも本当にまっすぐで、可能性があって、個人的な話もされましたね。自分がのお母さんの最後の子供なんだと。48歳の時に生まれた子供だっておっしゃってましたからね。お母さんが80でいらっしゃるということで、再婚された先で、生まれた子供
だっていう話をされてましたね。いろんな苦労を抱えながら大阪大学まで勉強して、郵便局のアルバイトっていう話もですね、非常に新鮮でした。それから大内和也さん。大内和也さんは、私国民民主党の時からもう山口県でもう一人で旗を立ててですね、もう一生懸命頑張ってる人なんですね。どんな人なのかなって、インターネットでも会ってもいろんなところで応援をしてきましたけども、あんだけ面と向かって話をしたのは初めてでした。グリグリの坊主頭柔道のっていうんで、すごくなんとかな、こう硬い、寄りつきにくいところがあるのかなと思ったら逆ですね。小学校2年生の時の初恋の人、耳と目が不自由な女の子、マラソンも短距離も全部一番の女の子、いつも頑張ってる女の子、頑張ってる人に憧れて頑張ることが好きだって言ってましたね。そして誰かを支えるタイプなんですと。NTT からですね、教育の世界に行って、そして政治を志すと。山口で心折れずにずっと頑張ってる、旗を立て続けてるっていうのは、とても芯が強くて、そして周りの方もいいんでしょうね。可能性をすごく感じる人でした。まあ、いわゆる穏健保守っていうんでしょうか。そういう、なんていうかな、穏やかで、おおらかな。私の山口の友人っていうのは、結構激しい友人が多いんですよね。まあ、自分がそうだから、そういう人が、友達なのかもわかんないです。今、福岡で、ソーラーシェアリング。これ、ソーラーシェアリングって、彼が、商標を持ってるようなもんなんだそうですけど、中村哲也くんっていうのがいてですね、私たちムキムキって、ガッツ、石松さんにね、よく似た、もう、本当に、松下政経塾に短パンと下駄で行って、出入りですかって間違えられて、私のところに電話かかってきたような、そういう男なんですけど、大内和也さんはすごく、なんていうかな、穏やかで、ああ、この人、支持が広がっていくなっていう思いがしましたね。あと、山岸一生さん。この人も沖縄に原点があるんですね。国対委員長の時に私、取材を受けたことがあって、いやーすごい記者がいるなって思ってたんですけど、立憲民主党 の東京都の参議院候補になって、もう本当に悔しい思いをしたと思います。でもその中で沖縄で見たこと、オール沖縄、尾長武さんの下で学んだんですね。尾長さんの下で学んでるんですよ。まさに私たちがやってるプログレッシブ議連、絶対入ってほしい人の一人ですね。鎌田さんもそうですし、沖縄に原点があるって、それは私がよくここで言ってる傀儡保守。この傀儡保守をですね、どう克服、彫刻していくかという、もう何をやっても沖縄ではですね、空を見れない。もう空に米軍機が飛んでいく。那覇空港に行くときは私たちの飛行機は、米軍機の下を飛ぶわけですね。辺野古、もうやめてくれって言っても、住民投票を2回も可決しても、まだ進める。それが本当に保守なんですか？尾長武さんが、自民党の沖縄県連の幹事長もされた方がそこを抜けて、オール沖縄を作られた。それは独立自尊なんですよね。その思いを山岸さんずっと持ってて、でも一生の日って面白いですね。一のつく日をボランティアデーにして、ポスター貼りとかいろんなことをやってるんですね。私にも一がつきますから、原口和彦ですからね。
一日を一泊の日にしてですね、まあ一泊じゃないです、和弘なんですけど、一泊の日にしてやってみたいなと思います。非常にこう、なんていうかな、いろんなものが柔らかく山口さん、捉えられてて、その柔らかい中でまっすぐのその思いがですね、伝わってきましたね。それからお隣のこの山を越えた向こうが福岡なんですけども、坪田進さん、すごいですね。社会保険労務士で、小学校の頃からラグビーをやってるんですね。早稲田のラグビー部。ちょっとラグビーの話で、話が、進みすぎちゃって、申し訳なかったですね。しかも、176で、フォワードなんですね。いやー、どんだけ、うちの音楽家が、もうラグビー、ラガーマンなんで、もうちょっとでかいんですけども、言ってましたね。ちょっと、若い頃ですよ。中学校の時、言ってた言葉、こんな言葉使っちゃいけませんよ。足の速いデブが一番嫌だと。足の速い、こう、ガタイの大きい人ですね。で、それは、足が速くて、必ず止めに行かなきゃいけない。それから、質量がでかいんで、エネルギーがでかいんでしょうね。で、その、デブが突進してくると、その、デブって言っちゃいけません。その質量の大きい人が突進してくると、逃げたくなると。でも止めなきゃいけない。その勇気を振り絞るっていうのが、とても難しいっていうのを、中学の時言ってましたね。でも、坪田さん、それをずっとやってきたんですね。で、しかも、今、車椅子ラグビーの福岡の代表ですよね。名門筑紫ヶ丘高校ラグビー部。筑紫ヶ丘って進学校ですよね。福岡にはもうね、この花園でも有名な福岡東高校がありますよね。佐賀で佐賀工業があるのと同じというか、もうはるかに強い、サッカーも強いですね。あれと戦ってきたんですね。いやー、でもほんとまっすぐで、彼もなんでか坊主頭なんで、その、ポスターもすごいいいポスターができてましたね。本当に昨日嬉しかったですね。そうやって、若い人たちにですね、お話ができて、もうこれ、この9人全部言うことができませんで、これでちょっと閉じますが、ぜひ皆さん、支援の輪を広げてください。それじゃあ、どうぞ良い一日を。この太陽、病院にいる方々もね、それから同じ痛みをこう持って、私もやっぱりこの正月もう何回も何回も いろんなところでゆうちゃんの顔を見て、あれですけど、皆さんも少しでも和らいで、それからいいお正月をどうぞお過ごしください。じゃあ、これで絵を閉じます。失礼します。ありがとうございました。良い一日を、そして良い一年を、たくさんの祝福がありますように。ありがとうございます。気持ちがね、通じてるって言ってくださるのは本当嬉しいです。